お疲れ様です。ありがとうございます。ザ・コンサートアットホーム林愛美フルートリサイタル with 永井慎之介、ご覧いただきありがとうございます。ありがとうございます。本日演奏しておりますのはまずフルーティストの林愛美です。そしてピアニストの永井慎之介です。本日は、1時間ほどのプログラムとなりますが、どうぞ、ゆったりとした気持ちでお楽しみいただければ幸いです。ゆったりとと言いつつね、1曲目はちょっとでもこうちょっと楽しい気持ちになっていただけたらいいかなと思ってね、演奏させていただきましたが、はい、今演奏した曲はグノーというフランスの作曲家のオペラロミオとジュリエットの中からジュリエットが歌うアリア、私は夢に行きたいという曲をお届けしました。はい、こちら本当は、まあ、オペラなのでソプラノの、ね、歌手の方が、そうですね、コロラトゥーラで、ね、はい、お送りしている曲なんですけれども、今日はフルートで、はい、ピアノとフルートバージョンで、はい、ちょっとこうまた歌とは違ったね、色合いの感じになっていると思うんですけれども、そうですね、皆様いかがでしたでしょうか。今ねすごいワルツのリズムを楽しんでいただいたと思うんですが、うん、はい、まあ、なぜこういうちょっとウキウキした曲を選んだかと言いますと、うん、まあ、この林さんが実はフルートの舞姫と言われておりまして、本日ちょっと控えめでしたけど、そうですね、アットホームということでとあんまりね家の中で誇り立てるわけにもいかないので今日は舞わなかったですけれども、はい、通常はね皆様がいらっしゃる場所で演奏するときはなるべくお客様の近くに寄って演奏させていただいているのが私の一応スタイルということで、はい、今日はちょっとですね、ちょっと控えめ、まあ、でも多分だんだん盛り上がってくると動きが大きくなってくる可能性がでもなんか画面いっぱいに私いたら嫌ですもんね、皆さんね、だからなんかなるべく、ね、なるべく遠目遠目で今日は行きたいなと思います。はい、で今はワルツの軽やかなステップをお楽しみいただいたんですが、2曲目はまた、踊りの曲をお送りしたいと思います。ね、タンゴのリズムで、はい、うん、はい、私たちもよく演奏されてる、はい、なんか YouTube にもね落っこちてるみたいですね、私たちの演奏 ね、ポルーナカベーサというガルデルの名曲をお送りしたいと思います。映画音楽でもあり、はい、またフィギュアスケートでも使われていたり、うん、本当に幅広く、多分皆さん題名だけ聞くとなんだろうって思われるかもしれないんですけど、うん、多分聞くとあこの曲あれだって思われる方が多分多いと思います。はい、でさっきは明るいこう蝶々と曲だったんですが、今度は短調でちょっとしっとりと、はい、大人っぽくお送りしたいと思います。はい、ガルデルのポルーナカベーサ、はい、お楽しみください。Thank you.
ベーサを、お聴きいただきました。ありがとうございました。ちょっとだいぶ1曲目とは違った空気感を味わって少し息切れしてますけど、はい、大丈夫ですか林さん。ちょっとお水は後で飲んだからよかったそうですね、どうですか林さんも結構やっぱり1曲目とちょっとこう気分は変わったりしてますか、こういうやつをやるときって。そうですね、というのとあとやっぱりお客様がねいないので反応が見えないというので、うん、ちょっとなんか不思議な感じがしますよ ね、 なんかいつもは結構本当にお客さんにどんどん、うん、そうですね。なんかね不思議な感じがしてますけれども、ちょっといつもよりおとなしい感じがしますね。そうですね、はい、頑張ります。いつも本当に視界から消えるぐらい動き回るので、うん、今日はいてくれるのでちょっと私は安心なんですけど。ポルナカベーサお送りしました、はいはい、では次の曲を演奏したいと思うんですが、次はまたちょっと空気が変わって歌曲の方に、うん、歌曲というかオペラですね、はい、オペラ、はい、ジャンニスキッキというオペラから、はい、プッチェニですね、有名な、はい、私のお父さん、うん、こちら本当にCM でもいろんなところで使われている曲ですが、うん、実は私たちにとってはちょっと思い出の曲というか、そうですね、はい、誤解されそうですけど結婚式場で私たち学生の時と言っていいのかな。そうですね、うん、お互い学生の時に、はい、結婚式場で2人とも演奏のねアルバイトをさせていただいたんですけれども、はい、その時にもう散々やりましたね。そう、もう新婦入場だったんですけども、そうなんです、この曲は新婦さんのその、うん、歩くスピードに合わせて、はい、そうそうそう、祭壇のところに登場すると同時に終わらせなきゃいけなかったので、はい、結構繰り返したり、そう、2人でもうこんなこういう感じでね合わせながらアンサンブルして、はい、新婦さんがね、うん、泣いてしまうと、はい、もう何回も繰り返してやらなきゃいけなかったり、なかなか歩みがね進まない時一番大変でしたよね。でもかと思えばさーって言ったら、あ、もう終わるっていう時もあったりで、結構ね、でも今思えばそれが今のこう、うん、アンサンブルにも生きてるかなっていう気はするんですが、大丈夫ですか、はい、ハードルが上がっちゃうからそろそろ行きますか。そうですね、まあ、でも本当にでもこの曲やっぱ聞くと幸せな気持ちになると思いますので、うんうんうん、皆様お家でちょっとこう、はい、いろんな楽しい気持ちだったり、うん、幸せな気持ちにね、はい、なっていただけるように頑張りましょう、うん、はい、はい、ではプッチーニの私のお父さんを聞きください。Thank you.
やー幸せな気持ちになっていただけましたでしょうか。どうでしょうか。なんかこれあの牧師さんのなんかちょっとこうセリフが、ね、蘇ってきたりするんですけど、いろいろな思い出が、そうです ね、ちょっと今何組のこう私たちだけでも50組以上は、ね、多分2、3年ぐらいやってたので、そうですね、お 見送ったっていうことかしら、ね、あのこうなんね花道というか、そうですね、ね、幸せなお二人をこうね、はい、私たちの幸せを本当どこ行っちゃったんでしょうね。でもあのね、音楽にやっぱり携わってこうやって皆さんに聞いていただけることの方がね、はい、そうですね、うん、私たちの、はい、頑張ろう、はい、で今度は今幸せな気持ちになっていただいたんですが、またちょっと気分をガラッと変えて、次は居酒屋ですね。そうですね、緩急がありますね。ちょっとジェットコースター林っていう風に今日は命名させていただきますが、林さんがこの一部のねプログラム組んでくださったので、そうですね、はい、はい、随分濃厚な感じですけれども、はい、あの次にお送りする曲はまたちょっと踊りというか、そうですね、はい、まあ通常はバイオリンとピアノ、はい、いろんな編成でやられてますが、はい、あの今日はフルートとピアノで、はい、モンティのチャルダッシュという曲を演奏させていただきます、はい、じゃあまあ、民族音楽といえばあのロマというね、うん、その民族の人たちのやっていた音楽を、はい、あの本当はバイオリンのために書かれたものなんですが、はい、だからフルートでまたちょっと違う味わいで、そうですね、はい、お送りできたらと思います、はい、気合の入った林さんをお楽しみいただければと思います。でもなんかこう皆さんあの、ね、画面見ながらでもこう、うん、こう乗っていただいたりとか、ね、まあ、手拍子まで行かなくていいんですけれども、はい、なんかこうふんふんちょっとあの多分運動不足になりがちだと思うので、そうですね、とかこう、ね、なんかもしかしたらお掃除しながらね、うん、聞いてらっしゃる方とかもいるかもしれないから、結構カクカクしながらお掃除できるんじゃないかなって思いますけど、体を動かしていただきながら、はい、ね、楽しみながら聞いていただけると嬉しいです、はい、ではモンティのチャルダッシュ、はい、お聴きください。Thank you.
先ほどチャルダッシュをお送りいたしましたが、はい、今度は、2曲続けて月をテーマにした曲をお送りしたいと思います、うん、林さん月はよくご覧になられますか？私結構見ますね。あのお家自宅の窓からすごい綺麗に月が見えるので、うん、あのほとんど毎日のように見てます ね、 そうですね。月を見るとこう落ち着くというか、なんかちょっと気持ちが、うん、透き通ったような気持ちに、そうですよね、ね、なりますが、うん、あとあの月といえば、うん、一応日本ではこうあのうさぎが見えるとか言うじゃないですか、うんうんうん、ヨーロッパとか他の国だと違うものが見えるっていうのをご存知でした？違うものが見える、なんかの見え方がやっぱり国によって違うらしくて、うん、で調べてみたところ、今日演奏するのが、はい、まあ、日本のこのおぼろ月夜と、そうですね、で私ピアノソロでドビュッシーの月の光を演奏するんですが、うんうん、日本の月はウサギ、はい、でヨーロッパはどうやら女の人の顔が見えるらしいんですよ。あ、なんか聞いたことありますね。そうですよね。 でそれと同じようにやっぱり月の雰囲気、うん、あ、もう確かにちょっとこう見え方が違うような、うん、なんか光り方とか、うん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 、なんか日本の方がこうや柔らかい、そうですね、ぼやっとした感じですよね、うん、イメージ的には。でヨーロッパで見るとまあか、うん、なんだろう、やっぱ空がやっぱり違うせいか、うん、ちょっとこうより澄んだ感じ、くっきりとした、うん、絵画とか見てもね、そうかもしれないですね、うん、だからでちょうど、まあ、楽曲でもなんとなくそういう感じが現れてるなっていうふうに思うので、そのあたりも日本の月とフランスの月を聴き比べていただけたらいいななんて思っていますどうですかね、林さん。はい、そうですね、はい、あの私の大好きな曲なので1曲目は、はい、日本の曲も素敵な曲多いですから ね、 そうですね、クラシックだけじゃなくて私たちもあの日本の曲もね、どんどん演奏していきたいななんて思ったりする今日この頃でございます、はいはい、では2曲続けて、フルートとピアノのデュオで、おぼろ月を、そしてピアノのソロでドビュッシーの月の光を、お聴きいただきます。Thank you.
はい、では林さんはちょっとお休みいただいて、ここからピアノソロで、月の光、今度はフランスの月の風景をお楽しみいただきたいと思います。ゆっくりとお聴きください。
ビッシーの月の光をお聴きいただきました。それではちょっと一人では心細いので、もう一度林さんに戻ってきたいと思います。林さん、素晴らしかった。いやいやいや、素晴らしかったですよ。本当に、ね、あの月の条件、日本とそしてフランスの、ね、月の様子というか、はい、そうですね、ちょっとこう、うん、色合いというか、うんうんうん、色彩、はい、あの雰囲気、空気感、うん、お楽しみいただけていたらいいなという気持ちでいっぱいなんですが、はい、さて、うん、いよいよ、次の曲なんですけども、次はまたちょっとあの 月、まあ、月を見るっていうことでは変わりないんですが、うん、今度は舞台が中国に、中国に、ね、はい、日本フランスと来て中国の、まあ、同じく夜ですよね、はい、プッチーニの、先ほどもジャーニスキッキの私のお父様をお送りしましたが、ね、はい、次はプッチーニのトゥーランドットというオペラからお送りしたいと思います。名戦術やっぱりプッチーニ多いですからね。そうですね、素敵な。でこの曲はまたちょうど月夜の晩に、うん、あのカラフという、まあ、テノール歌手が演じる役が、うん、まあ、勝利宣言ですね。今度こそこう、はい、あのトゥーランドット姫の愛を勝ち得るっていう、うん、そう、ね、思いが溢れた曲なんですが、ソプラノのこの可憐な林さんが、はい、そのテノールの熱いアリアをどんな風に演奏してくださるのか、はい、ちょっとね、ぜひ注目していただきたいと思うんですが、はい、曲名言うの忘れてましたよ。誰も寝てはならないですね、はい、まあでももう分かりますよね、今の話でね。テノールといえばみたいな曲にね、もはやなってますし、うん、やっぱりあと、はい、オリンピックであの荒川静香さん2006年、うん、金メダル取った時ですね、はい、トリノオリンピックで、うん、あのイナバウアーとともにね、いや鳥肌ものでしたよね、あの時はね。でやっぱり多分ご覧いただいている皆様もその印象も強い方も多いと思うんですが、うん、まあ、私たち実はこの曲も演奏に思い出がありまして、はい、そう、あのそのプッチーニあるあるなのかもしれないですけれども、はい、この曲もあの学生時代の結婚式の演奏アルバイトの時に2人でよく演奏していた曲ですね。新郎新婦退場、はい、あのかなり、ね、フラワーシャワーの中、私たちはその新郎新婦の歩みに合わせてこの曲を、ね、この曲もまあ50回以上、ね、もしかすると新郎新婦をお見送りしているかもしれないですね。一番やっぱりそのお式の中でも最高に気持ちが盛り上がっている中の演奏なので、うん、はい、私たちもとってもね、楽しく演奏させていただきました、はい、あの聞いていただいている方々もぜひこうちょっと壮大な感じで自分が何かに勝利するようなイメージを持って、はい、今何かにこう何かにこういろんなことに頑張ってらっしゃる方が多いと思うので、そうですね、それに勝ち勝つぜっていう気持ちで聞いていただければと思います、うん、はい、ではプッチーニのトゥーランドットから誰も寝てはならぬを演奏いたします。Thank you.
ありがとうございました、はい、トゥーランドットの誰も寝てはならぬをお聴きいただきました、はい、続いて演奏いたしますのは、うん、まあ、さっきはもう結構情熱的なものをお送りしたんですがちょっと軽やかな気持ちにまた戻っていただこうと思います、はい、サティのジュトゥブ、はい、あなたが欲しい、ちょっとタイトルだけ言うと結構情熱的なんですけどもあの大好きなものに対してのこう熱い思いが、でも、うん、あのやっぱりフランスの曲なのでその情熱をそんなに露骨に出すというよりは、そうおしゃれですよね、軽くあの可愛らしく伝えていく感じなのかなと、ね、この曲もフルートの舞姫林愛美さんのよく舞う曲の一つでしてこれも YouTube になんか動画がアップされてますね、アップされてる、はい、あの林さんが本当にあのな30メートルぐらい遠くに行ってしまうので合わせるのが大変なんですけどでもあのこの曲は皆様も結構ご存知の方が多いので、うん、演奏していってこう、はい、ワルツのリズムに乗って皆さんのところ行ってこうご挨拶するとみんなリズムに乗ってご挨拶ちゃんとしてくれるんですよ。だから日本人の方ってあの、ね、ヨーロッパの方と違ってノリがなんて言われたりしますけど、私は全然そんなこと感じなくて、巻き込む力があります。いやいやいや、でもあの日本人とか人種は関係なくって、うん、もう皆さんこういうワルツだったり楽しいって伝わるような曲っていうのは、はい、全ての人類全てが乗れるのではないかな、ね、楽しめるんじゃないかななんて思ってますね。日本人はよく三拍子が苦手なんていうふうに言われてたりもするんですけど、うんうん、でよく私もレッスンで三拍子の曲をピアノで弾いた時に、うん、盆踊りみたいねって言われることがあって、永さんの先生ちょっとあのね素晴らしい、ちょっと厳しめだったんですけど、表現力が素晴らしい、それでちょっとこう鍛えられたものをなんとかこう出していきたいなと思いますあの林さんと一緒にこう三拍子、日本人でも三拍子はできるっていうのをね、はい、証明したいと思います、はい、じゃああ盆踊りにならないジュトゥブをはいお聴きください、お楽しみください。Thank you.
がとうございました、はい、サティの10曲、はい、あなたが欲しいをお聴きいただきました、はい、盆踊りにならなかったかな、なんでしょうね本当にね、レッスンでよく、うん、あなた本当にドドンがドンなのよってよくね、怒られても、大丈夫ですか言って、なんかちょっと大丈夫ですか、大丈夫だと思います、ね、ずぶん偉い先生に習っていらっしゃるから、ね、怖い、そんな感じでお送りしましたけども、はい、続いてもでもよく考えたらちょっとジャズワルツの曲ですね、あ、そうですね、はい、もともとはミュージカルのサウンドオブミュージックから、はい、私のお気に入りを演奏するんですが、うん、ちょっとジャズ風のアレンジになってるんですよね。そう、いろいろなアレンジが、で皆様もいろいろなアレンジこの曲聞いたことあると思うんですけれども、うん、なぜならあのそうだ京都へ行こうの CM でも大変おなじみのね、この曲、はい、あの全編この曲ですよね。どんなバージョンであっても確かこの曲なんじゃないかなって ね、うん、ね、思いますけれども、とにかく耳にずっと残る曲ですよね。本当にでもこれだけたくさん CM ある中でこの曲いろいろなアレンジができるっていうことは、うん、そもそもねオリジナルが本当に優れているんだろうなっていう感じがありますけれども、はい、からちょっと楽しい、またあの原曲よりももっと弾けた感じに、うん、はい、なってると思いますので皆様の好きな、皆様のお気に入りを思い浮かべながら聴いていただきたいと思います、はい、それでは、My Favorite Things 私のお気に入りをお聴きください。ありがとうございました、お送りした曲は My Favorite Things 私のお気に入り、
サウンドミュージックか、サウンドオブミュージックですね。はい、サウンドオブミュージックで、お聞きいただいて、多分こう皆さんちょっと楽しい気持ちになっていただいたと思うんですが、いよいよ最後の曲をお聴きいただこうと思います、はい。まあもう私たちがコンサートをする最後の曲って言ったら、ね、もう多分あの私たちのことをご存知、知ってくださってる方は、ね、はい、あって多分もう笑顔でニヤッとする方が多いと思う。ああこれが来るんだろうなみたいなのがお分かりになるかもしれませんが、はい、お送りする曲は、ドッピン社でございます、はいはい。まあ、ミュージカルとも、まあ、オペラ、ね、ミュージカル歌手の方もオペラ歌手の方も歌われる、うん、はい、あのグネコンデというヒロインの方が歌われる、はい、アリア、アリアというかミュージカルナンバーというかきらびやかに着飾ってという曲ですね、はい。これはあの、うん、ちょっといろいろ紆余曲折あって娼婦になってしまったヒロイングネコンデが、うん、あのちょっと悲しみを忘れるべく宝石とかシャンパンでこう浮かれ気分で楽しく歌う曲なんですが、はい、うん、あのね、生きてるといろいろありますけど、うん、あのこの曲聴いてぜひ皆様もちょっと一回辛いこととか悲しいことも忘れていただいて楽しくね笑顔にしてください、はい、林さん、はい、頑張りたいと思います、はいはい。では、はい、最後の曲をお聴きください、ミュージカルもしくはオペラ、キャンディードから、きらびやかに着飾ってです。皆様ありがとうございました。ありがとうございました、本日初めて私たちこういった形で、はい、あのライブ配信といいますか、あの皆様に画面を通して音楽をお届けするっていうのは、ね、初めてでしたね。そうですね、ちょっとない経験で、はい、かなりしどろもどろに、うん、なってしまったので、お見苦しい点お聞き苦しい点が多々あったかもしれないですが、ちょっと心配ですけれども、でもあの楽しんでいただけたら嬉しいなと思います、はい、精一杯演奏させていただきました、はい、皆さんどうお感じになった
ったでしょうか、はい、私たち SNS 等もやっているのでもしよかったら感想とかいただけると今後の、ね、はい、励みになりますので、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ということで、はい、ザ・コンサート・アット・ホーム、はい、林愛美フルートリサイタル、本日演奏をさせていただきましたのはフルートの林愛美と、ピアニストの永井慎之介でした。ありがとうございました。またお会いしましょう。ありがとうございます。